ゆっくり芋虫実況、始まるよ。初めてですが、音声読み上げしてみます。安心のゆっくりボイス。一匹で結構しっかりウンチングしています。ここびっくりして声出た。冷書に保存していたロメインレタスですが、たくましく食べて出して生きていた謎の芋虫。今日の幼虫ではなさそうな感じですよね。芋虫画像検索とかしてみましたが、特定できませんでした。シャクトリムシみたいな動きなので、シャクガというガの幼虫かなと思いましたが、何者かは不明です。芋虫画像を見すぎて、芋虫のゲシュタルト崩壊です。こんな感じで頭上げて動くのは、蝶の幼虫じゃないみたいなこと、聞いたことある気もします。観察した後は外に逃がしました。野菜食べてるから、いわゆる害虫だったんだと思いますが、せっかく生きているので、自然に任せることにしました。